どうもありがとうございました。続きまして、じゃあ家高城からお願いいたします。それでは資料の7の1をご覧いただきます。その他経費控除収益についてご説明をさせていただきます。1ページ目をご覧ください。その他経費全体では再加算のとおり前回減価と比べまして約15億円減少してございます。これは原子力損害賠償支援機構への一般負担金や委託費などが増加したものの、普及開発関係費、諸費の削減などがこれを上回ったことによっております。右側に記載の控除収益は22億円の減、つまり減価としては増加となっております。これは契約更改によりまして、託送収益が減少したことを反映したものでございます。2ページ、3ページ目は各費目の概要を記載しておりますので、説明は省略させていただきまして、4ページをお開きください。各費目の算定手法を説明してございます。原則としまして、件名積み上げにより算定しておりますが、積み上げによる算定が困難な業務につきましては、一括分として過去実績に基づき想定をいたしております。5ページをご覧ください。今回原価に織り込んだ調達取引価格の削減目標について記載をしてございます。削減目標としては、匿名から競争発注への移行に伴う実績値、前回ご紹介させていただきました 7% を適用することとし、この削減率を匿名発注、競争発注を問わず、一律の努力目標として織り込んでございます。その結果、その他経費の対象品目では中ほどに記載のとおり、原価算定期間中の3か年平均値で29億円の減額となっております。6ページからは各品目についてのご説明になります。まず6ページ目は普及開発関係費ですが、イメージ広告やオール電化関連、販売関連の PR 館運営に関わる費用につきましては、全額不参入といたしております。その結果、前回に比べますと、約28億円の減少となっております。7ページをご覧いただきますと、今回の原価に参入しました普及開発関係費の主な業務内容とその額について記載をしてございます。8ページから13ページまでは、それぞれの普及開発関係にまつわります業務に関しまして、広告や写真のイメージを用いて、より分かりやすく記載しておりますが、個別説明は省略をさせていただきまして、14ページをお開きください。ここでは諸費の内訳を記載してございます。諸費のうち、寄付金、諸会費につきましては、今回は全額不参入としております。なお、諸費全体では、前回に比べますと再加算40億円の減額となっております。これは寄付金諸会費の不参入に加えまして、給電関係のソフトウェアだとか排出クレジット償却費の減などを反映したものでございます。15ページ16ページにつきましては、今回事業団体費として減価に参入しました6団体について、それぞれの事業内容と減価参入の理由を記載しております。後ほどご確認をいただければと思います。17ページをご覧ください。当社は諸費に火力・原子力プラントの監視制御装置、業務システムなどのソフトウェアを計上してございます。これは原価算定期間における諸費の約3割に相当いたします。先ほど事務局の説明資料の中で、当社の諸費が相対的に高いということが示されておりましたが、ソフトウェアにつきましては、契約形態やシステム上での位置づけに応じまして、品目の整理が異なる場合があると考えられます。各品目の織り込み額を各社別に比較する場合は、留意していただきたいと思います。なお、養成費につきましても、教育研修用のソフトウェアを計上しておりまして、これが養成費の約1割に相当してございます。18ページからは、研究費についてご説明をさせていただきます。18ページの表は、研究費の内訳を示しておりますが、分担金や自社研究について、おのおの研究内容を精査の上、原価に算入してございます。19ページ目をご覧ください。電柱券の分担金の内訳をご説明いたします。表に示しましたとおり、分担金のうち、電力の安定供給に資する研究についてのみ、原価算入をいたしました。次からの20ページから22ページにつきましては、その電柱券に関わるさまざまなデータを記載してございますが、説明は割愛させていただきまして、23ページをご覧ください。当社の自社研究について内訳を記載しております。自社研究につきましても、研究件名一つ一つ厳選し、前回改定時に比べますと、再加算約8億円の削減を図っております。
24ページに進んでいただきますと、自社研究に関わる当社の研究体制を示しております。当社は他社と違いまして、外部に設立した研究所を設立し、独立した研究所を設立し、そこを活用しました研究を進めているため、研究費が他社よりも高い水準となってございます。独立した研究所といたしました理由は、保有する人材や技術ノウハウを最大限に活用し、電力の安定供給に資する研究だけにとどまらず、広く地域社会のニーズに応じ、地域の活性化につながる研究や、国や自治体からの受託研究などに取り組むことで、より一層の研究成果を追求し、幅広い人材と技術の蓄積を図るために設立したものでございます。次の25、26ページには、四国総研の研究成果による現場課題の解決例や当社以外への活用例を示してございます。まず25ページでは、四国総研の研究成果によりまして、各部門においてさまざまな現場課題の解決が図られていること、またそのことによって原子力プラントの安定した稼働に貢献していることなどを示しております。26ページをご覧いただきますと、ここでは四国総研の研究成果が当社のみならず、他電力や他業種においても活用されていることを記載してございます。27ページからは委託費についてご説明をいたします。委託費につきましては、調達取引価格の削減目標マイナス 7% を織り込みましたが、前回改定後の平成21年度に坂出発電所に当社初の LNG を導入し、LNG 貯蔵業務の委託を開始したことなどによりまして、全体では前回減価と比べて約46億円の増となっております。28ページをご覧ください。原子力関係委託費のうち、原子力発電所安全対策関連について記載してございます。新安全基準対応評価業務として80.5億円、新安全基準対応以外の当社独自の安全対策への取り組みといたしまして 6.5 億円、合計合わせて約87億円を織り込んでございます。29ページをご覧いただきますと、新安全基準対応の委託費 80.5 億円の内訳について記載してございます。ご覧のとおりでございます。30ページ目につきましては、廃棄物処理費消耗品費について説明をいたしております。廃棄物処理費につきましては、調達取引価格の削減目標 7% を織り込みましたが、発電電力量の増加による石炭灰処理費用の増、変換高レベル廃棄物および国内低レベル廃棄物の輸送費の増などによりまして、前回と比べて約12億円の増となっております。消耗品費につきましても、図書費の削減を織り込みましたが、発電電力量の増加による火力発電所薬品費の増などにより、今回減価は前回に比べて約3億円の増となっております。次に31ページの保証費、賃貸料について説明いたします。保証費につきましては、前回から約15億円の大幅減となっております。これは21年度に社内の会計整理を見直しし、伐採保証料のうち伐採工事費につきまして修繕費に整理することに変更したことによるものでございます。賃借料につきましては、借地借家料の減、機械賃借料の減などにより前回と比べて24億円の減となっております。次の32ページ33ページで当社の賃借料の水準を見てございます。32ページをご覧いただきますと、賃借料につきまして、建物の維持管理費用や市場価格、法令や条例に基づいた単価を算定しております。このうち、本店、支店などの当社事務所ビルの賃貸料につきましては、これまで賃料の抑制に努めてきた結果、右の表にございますように、おおむね周辺物件と同等、もしくはそれ以下の水準となっておることを確認してございます。33ページをご覧ください。当社が賃貸しているビルにつきまして、大半が2年ごとに周辺物件や維持管理費費用等の妥当性を確認検証した上で、貸主と協議をし契約を公開しております。ビル賃貸料につきましては、従来から抑制に努めており、現在使用しているビルと同じ構成になった平成18年度と比べて 18% の低減、前回の原価算定期間であります平成20年度と比べて 9% の低減を見てございます。次に34ページ目で保証費と要請費について説明をいたします。保証費につきましては、水力火力関係で保険料引き下げがあったものの、原子力関係の保険料の増によりほぼ前回並みの金額を織り込んでおります。要請費につきましては、
原子力運転訓練は増加するものの、それ以外の項目を削減することによりまして、前回と比べて約1億円の減となってございます。なお、この要請費につきまして、他社と比べて当社の要請費が割高になっておるという資料が先ほどご説明されましたが、その理由の一つは、17ページでご説明しましたソフトウェアの会計整理の問題でありますが、それ以外の理由としては、当社では全社共通の教育研修以外に、各部門が独自で運転補修技術の維持向上、さまざまな専門資格の取得などを目的とした教育研修を企画実施していることが挙げられます。これにより、要請費が高くなっている面は否めませんが、一方で、ここ数年間の伊方発電所の高い設備利用率に表れていますように、当社の強みの源泉となっておるとも考えており、結果的に電力供給コストの低減に寄与しているものと考えてございます。35ページ目は、電気事業雑収益でございます。この雑収益につきましては、強化料の増等はありますものの、社有施設の利用料の減などにより、今回減価は前回に比べますと約4億円の減となってございます。最後に36ページをご覧ください。相談役顧問にかかる費用の減価算定所の扱いについてでございます。前回の委員会でご説明させていただきましたとおり、相談役顧問の報酬につきましては、人件費に織り込んでおりませんし、相談役顧問が使用する執務室の賃借料につきましても、減価に織り込んでおりません。なお、相談役顧問が使用する社有者は専用ではありません。他の役員、幹部社員と共用のため、この社有者に関わる費用は減価に織り込まさせていただいております。引き続きまして、修繕費に移らさせていただきます。資料の 7-2 をご覧ください。1ページ目をご覧いただきます。修繕費は伊方発電所の長期停止に伴い、高稼働を続けております火力発電所の保守や、各設備の高経年化対策といった増加要因はありますが、調達取引価格の低減や工事内容、実施時期の精査といった効率化方策の織り込みによりまして、前回改定に比べ23億円減のレベルに抑制をいたしております。右に記載しておりますメルクマールとの比較につきましても、ご覧のとおり、今回の減価はこれを下回るレベルとなっております。2ページをご覧ください。修繕費の算定にあたりましては、全体の 95% は個別件名ごとに精査、算定した工事費の積み上げで織り込んでございます。3ページ目に移ります。修繕費の水準について、メルクマールとされている修繕費率を用いて、過去の実績と比較したものであります。具体的には、今回の申請修繕費率は 2.16% となっておりまして、直近3カ年の 2.21%、直近5カ年の 2.19% と比べまして、ともに下回った水準になってございます。4ページ目には、修繕費率の算定に使用いたしました帳簿原価の推移を紹介しております。後ほどご確認をいただければと思います。5ページ目に移ります。修繕工事の内容についてご説明をいたしております。各設備におきましては、法令に基づく検査、並びに検査結果に基づく必要な対策、修理など、安定供給に必要な修繕を厳選して織り込んでございます。以上を踏まえた修繕費の設備ごとの内訳を6ページから7ページに、また8ページから14ページにかけましては、修繕工事の具体的な事例を個別紹介しておりますので、後ほどご確認いただくといたしまして、14ページ目に移らさせてください。14ページをお開きいただきます。ここでは災害復旧修繕費について記載してございます。台風などにより被害を受けた設備の復旧費用として、過去10年間の平均で約 2.5 億円の災害復旧修繕費が発生しており、これは電気事業運営上必要な費用であると考えてございます。15ページ目には、修繕費の効率化の取り組みを記載しております。効率化計画でもご説明させていただきましたが、年平均で見て調達取引価格の低減により48億円、工事内容や実施時期の精査により23億円、合わせまして71億円の削減を織り込んでおります。16ページに効率化の事例として点検周期の見直しを紹介しておりますので、後ほどご確認をいただければと思います。それでは最後に資料の 7-3 でスマートメーターの原価についてご説明をさせていただきます。まず1ページ目をご覧ください。当社のスマートメーターの導入に関する考え方でございます。当社はお客様のライフスタイルに合わせた料金メニューの選択、あるいは見える化等による節電支援が行えるよう、
今後10年間でスマートメーターの導入を進めてまいります。電圧別に申し上げますと、特別高圧、高圧のお客様につきましては、かねてよりスマートメーターの取り付けを行っており、平成28年度までに全数の取り替えが完了いたします。また低圧のお客様につきましては、平成26年度から法定取り替えのタイミングに合わせまして、スマートメーターの導入を図ることとしており、10年後の平成36年度までに全数をスマートメーター化する予定といたしております。すべての地域におきまして、お客様にスマートメーター取り付けのニーズがあります場合は、遅滞なく対応することといたしております。続いて2ページ目をご覧ください。スマートメーターの機能概要と導入方針でございます。当社はスマートメーターの導入にあたりまして、先行する他電力会社と基本仕様を統一することで、量産効果によるコストダウンを図ってまいります。また、メーターは2サイクル、すなわち20年間使用することなどにより、コストダウンに努めてまいりたいと考えております。3ページ目に記載しております参考1は、スマートメーター導入後の当社の業務イメージを記載しております。詳細につきましては、説明割愛させていただきますが、スマートメーターの自動検針や遠隔制御機能等を効果的に活用することで、お客様サービスの向上や節電、省エネへのご提案、また当社の業務と設備の効率化などに取り組んでまいる予定でございます。続いて4ページをご覧ください。スマートメーター導入の現状と計画の概要でございます。下側の表が年度別の導入率を示しております。先ほどご説明いたしましたとおり、低圧のお客様につきましては、平成26年度下期よりスマートメーターの導入を進め、10年後の平成36年度には全数をスマートメーター化する予定といたしております。5ページ目をご覧ください。これまでの取り組みと今後の計画でございます。スマートメーターによる計量や遠隔操作は、お客様との取引や電力供給に直接関わるものであり、計量から料金請求までが確実に実施できることが重要であることは言うまでもありません。このため、当社はスマートメーターの導入に先駆け、平成24、25年度にかけまして、約1000台のスマートメーターを実際に取り付け、メーターデータを管理するシステムを実証用として構築し、一連のシステムや業務への適用が良好に実施できることを検証中でございます。これら実証試験での検証結果を踏まえまして、平成28年度から自動検診の本番化を行う計画といたしてございます。6ページ目をご覧ください。ここの参考には、当社が実施しております実証試験の内容をやや詳細に記載したものですが、説明は省略させていただきます。7ページ目に移ります。スマートメーターのデータ収集経路を示しております。スマートメーターのデータ通信に用いる通信インフラは、各重要場所での整備状況や費用対効果等を勘案して適材適所に選定をいたしたいと考えております。ラストワンマイル部分の通信方式につきましては、主に特定省電力無線マルチホップ方式を基本として用い、データを集約し、一括伝送することで通信コストの低減に努めてまいります。四国はご案内のとおり、総面積の 74% が森林地域でありまして、その中に需要が薄く広く分散しております。こうした山間過疎地におきましては、適用可能な通信インフラがない地域もございますので、将来の対応として、既存の高圧配電線を用いて信号の伝送を行う、いわゆる PLC 方式などの手法についても研究中でございます。8ページをご覧ください。この参考4は、スマートメーターの導入に合わせました各種業務の展開スケジュールでございます。スマートメーターで計測したデータの見える化や、新たな料金メニューなどにつきましても、検討を進めてまいります。また計測データを用いた効率的な設備形成の検討や、系統監視の高度化などへの活用方策についても検討を進めてまいります。9ページ目の参考5、これはスマートメーター導入後の費用対効果をグラフで示しております。導入当初は費用が効果を上回りますものの、導入の進展とともに効率化効果が増加いたしまして、平成26年度の導入開始から、12年目の平成37年度には単年度でプラスとなります。また、導入完了から9年後の平成45年度には累積もプラスに転じ、平成25年から46年の間の年平均では2億円のプラスとなると想定いたしております。費用対効果の内訳につきまして、記載したのが10ページでございます。費用としては、スマートメーターの増分費用、中心料など、また効果としては、検診や配電の現場出向業務の効率化、あるいは需要抑制効果などを織り込んでございます。次に、
11ページをご覧ください。スマートメーターの原価参入内訳でございます。スマートメーターに取り替えするための増分費用としまして、年平均約8億円を原価に計上しております。また、通信工事費、システム開発費等を含む3カ年の合計では約63億円、年平均で年、約21億円を原価に計上してございます。続いて12ページ目をご覧ください。スマートメーターの単価についてご説明いたします。当社は20年間使用できるスマートメーターを使用することで、コストダウンを図っていきたいと考えております。また、他電力に比べ、購入規模が小さいことから、先行する他電力の使用と統一することで、量産効果によるコストダウンを行いたいと考えております。なお、スマートメーターの使用は、先行会社で開発中のものもあることから、当社が原価算定に用いました単価は、20年間使用できるスペックを有したスマートメーターの価格をベストいたしまして、停電保証用電池の機能負荷コストを加え算定したものでございます。また単価は全国内でスマートメーターの導入が進むに従い、量産効果により順次低減するものと考えてございます。13ページをご覧ください。次はスマートメーターの調達についてでございます。スマートメーターの本体および関連するシステム開発等の調達には、オープンで公平公正な競争発注を基本に安定かつ低価格での調達を実現してまいります。当社要求資料を公開の上、納入可能な調達先を広く求め、応募いただいた会社の中から要求資料への適合性、生産能力等を踏まえて選定をいたします。最後に参考で従来機器の購入台数と購入単価を記載してございます。これは先ほど松村委員の方からご指摘をいただきました、一番最上段に過去の購入実績、単価が記載してございます。平成16年あたりからご覧いただきますと、3万円台から、平成20年には購入台数が33万台に増えたこともありまして、ボリューム割引等々をいたしておりますが、それ以降、現行単価は先行して、現行単価は2万8000円ということで、他電力に比べますと、相当割高なレベルにございます。この単価につきましては、実は当社の市況水準との比較による厳格査定ということで、前回申させていただきましたが、機械式のメーターは公表値がございますが、この電子式メーターについては、公表された価格の相場感がなかったということもございまして、こういう状態が見て取れました。つい最近になって判明した次第でございまして、それを受けて、具体的には実際の調達に向けて、競争に向けた動きを取っておりますし、原価への参入は1万6700円ということにさせていただいておるものでございます。こうしたことの一つは、先ほど申しました、残念ながら、召喚集上、我々、こうした価格帯を手に入れることができなかったということもありますが、大きく価格が開いた要因の一つとして、調達物量が少ないということもございましょうが、やはり電子式ということで、技術革新の進んだ価格低下が大きくこの10年で進んだものについて、我々が補足できていなかったという猛反省をいたしておるところでございます。こうした結果を踏まえまして、原価算定期間においては、先ほど申しましたように、大幅な引き下げを調達先と交渉しておるということもありまして、その内容を先取りし、これまでに比べ4割程度の引き下げで織り込まさせていただいておりますし、今後は先ほどのスマートメーターと同様に、競争原理による調達方法も含めて、価格低減が可能となるように、引き続き検討を進めてまいりたいと考えております。以上でございます。どうもありがとうございました。大変盛りだくさんでございますけれども、ただいまいただきました両電力さんからのご説明につきまして、ご質問、ご発言がありましたら、どうぞお願いいたします。すみません、まずちょっと取り急ぎ、メーターのことで質問いいでしょうか。四国電力さんは明確に、基本仕様に関しては量産効果を得るために先行する他電力のものを使い、で必要なところに関しては、修正はするけれど、それについてオープンに、RFC だとかをやって調達していくと、そういうふうにご説明いただいたわけですね。はいはい。それで、東北さんはその後者の FC だとか
公正なということはおっしゃったんですが、ただこの価格帯から見て、あるいはその他のところの全国大で展開したところの、価格をベースにしているというご説明からして、当然そうだとは思うんですが、基本的には同じと考えてよろしいですか。結構です、はいはい、東電メーターを、はい、まあ、標準にして考えます、はい、ありがとうございます。それで今まとめて答えていただいたんですが、この価格帯から見てきっと東電メーターを念頭に置いているんだろうなと東北さんの方は私は推理しました。でこのコストの水準あるこれからちゃんと査定しなければいけないので、なんていうのか先入観を持ってみるのはおかしいとは思うんですが、寒冷地であるというようなことまで考えれば、極めてリーズナブルだっていうか今までの査定の水準から見ても決して高すぎる水準だということはない水準に私には見えました。で、四国さんの方はそれに比べるとだいぶ高いのですが、これは、その基本仕様のところは念頭に置くものがその今のところでいうと東電メーターと関電メーターというのを大きく書かれていて、そこを、そのざっくり決めないとその原価の定とか極めて難しいと思うんですが、この水準からすると関電メーターを念頭に置いているということなんでしょうか。ですね、20年間我々、使っていきたい、修理しながら使っていきたいということが基本でして、それに該当するのは今おっしゃった関電メーターがベースです。じゃあもうスマートメーターに関しては続けていますね。まず20年間使うっていうのを所有にするのは勘弁してください。つまり20年間使うことによって全体としてコストが下がるからそうするのであって、それを金閣玉城にされたら困ります。20年間持つものをやるためにとんでもないコスト高になってライフサイクルのコストがすごく高くなるっていうなら全く無意味。仮に使ったものの、半数しか、20年持たなくて半数は取り替えなければいけないということになったとしても、そちらの方がはるかに安いっていうんだったらそんなことに固執しないで、全体としてのコストの低いものを、ぜひ導入してください。したがって、あくまでコストを比較した結果として、20年持った結果としてこんなに安くなるんですっていう議論はしていただいても結構なんですが、20年持つものを前提にしてますっていうような発想はもうこの際全部完全に捨ててください。で、これは、申し訳ないんですが意見なんですが、先ほど片岡課長から関電メーターも基本的には非常に公正で透明なやり方で、調達し、使用なども決めるというようなことを関電もそう言っているということを言った。で私もそのような記憶はあるのですが、しかし私の記憶では努力しますって言ったような気がして、確実にやりますっていうことは最後の最後までちゃんと言っていただけなかったような気がします。まあ電力会社さんがまあ誠実な人たちだとすれば、まあ、あそこまで努力するって言ったんだから当然やるんだろうっていうのはまあそれ一つの考えではあるのですが、しかし現時点では、そのような透明なやり方ではなく、内輪の企業から調達し、規格も国際規格からほど遠いもので、で、性能的にも、東電メーターと言われているものに比べてかなり劣っている。具体的に言うと開閉器しかついていないというような類のもので、いっぱい、懸念というかデメリットを山のように私たちは指摘して、それでそれに対してそれでもなお、長期にはこちらの方が安いんですということを散々から説明して、言っていただいてようやく認めたという経緯があるので、もし関電メーターをベースにするということを四国さんが強くおっしゃるのならば、関電がやったのと同様に私たちは非常に厳しく聞いていくことになると思うので、きちんと答えていただきたい。で、関電メーターはしつこいようですが、努力しますと言った限りちゃんとやってくれるだろうということは期待はしているのだけれど、現時点では非常に不透明な、関電会社からの調達ということになっており、特に四国さんのように、関連会社からの調達が極めて高いところで、
でしかもこれもそれでやるのかというふうに言ったら、基本的な姿勢とかっていうのも疑われかねないような状況であるわけです。つまり、今までの説明ではそういう調達の仕方でないと安定供給上支障があるとかですね、それ以外できないとかっていうそういう説明だったのに、東電メーターのように明らかに外部に開かれた形でもできるっていうことが明らかになっているものとそうでないものの2つの選択肢がありながら、なおかつ、透明な調達をするということをコミットしていない方をわざわざ選ぶというわけですから、説明のハードルは格段に上がることになると思います。で、関西電力さんはちゃんとその点を認識して相当ちゃんと説明したということなので、しかも関西電力さんはまあ自分で手掛けてきたということでメンツとかっていうのもあるんでしょうけれど、後発としてこれから複数のものを選べるという立場でありながらなおかつそれを選ぶということですから、相当に覚悟を持ってきちんと透明性だとかっていうのを説明してください。ただここはあくまでも料金の話なのでコミットしろなんて決して言ってないのです。東電メーターのつもりでいたんだけれど実は出てきたものが四国の特性には到底合いそうにないということであれば変えるなんてことは当然あり得ることで、料金の場なんでコミットしろとは言わないんですけれど、デフォルトとしてなんでそっちを選ぶのかというようなことに関しては疑問が相当出ているのにもかかわらず、あえてそちらを選んだということを、今後相当丁寧に聞いていくことになると思います。今回の説明では到底納得しかねるので、追加の説明をこちらから要求して聞くことになると思います。お願いします。それから先ほどの電子式のメーター反省しているという点についてはありがたくというか、他のものについてもぜひそうやっていただきたいということなんですが、ということはですね、説明先ほどのその競争で調達したときと同じような、コスト削減ちゃんとやってますっていうのは要するにですね、汎用品で、その市況というかですね価格っていうのが簡単に手に入るようなそういう類のものについてはそれに遜色ないように頑張ってきましたということに過ぎなくて、そういう価格、入札するものっていうのは必ずしも、市場価格が極めて明確でないものだって入札できるわけで、そういうようなものについてはもう事実上手がついていなかったということをはっきり言っていただいたということなので、やはりその 10% というのをうなみにしないできちん と、やっていく必要があると思います。以上です。スマートメーターはまた次回以降あるいは個別審査の中で十分に考えていかなきゃならんことでしょうけれども、まあこれは何度も同じことを申し上げて申し、しつこいようですが、当審査委員会としてはもちろんその企業さんに対してですね、このメーターを導入しろなどという立場にないことは言うまでもない。ただどうしてもこの仕様あるいはここの製品でないといけないということについて十分説得的な資料をもしお出しいただけないのであれば、我々としては最安価に仮に調達したとしたならばその価格を査定額とするという、まあ、選択肢もあるにはあるということであろうと存じます。じゃあ辰巳委員どうぞ。スマートメーターの件でかなり先生松丸先生おっしゃってくださったんですけれども、あとちょっとその何ですかね、そのつけていく、年度でですね、なかなかその例えばその四国電力さんのスマートメーターのお話だと4ページに書かれているんですけれども、なんかすごく進め方が弱いなっていう気が、弱いというか何かな、遅いなっていう気がしているんですけど、印象としてですね。で多分10年ごとに機械は取り替えていかなきゃいけないっていう規則があるわけですから、おそらく均等にこう取り替えていかれるんだろうと思うんですけれど、例えばその10年間の間に1割ずつ変えていくとかっていうふうな格好だというふうに理解したならば、なんかその28年まではまあ1割ずつで、36年までだとそれでこういう1割ずつという計算でやっておられるということなんでしょうか、ということが一つだ。だからもっとこう前倒しで早く普及していこうというふうにお考えがないんですかっていうことが聞きたかったんです。だからそのあたりをもうちょっと追加してご説明いただけないかなっていうふうに思います。まあ、それだけとりあえずちょっと今それだけです。
で、でその理由はね、すみません、5ページ、同じ4、5ページに、試行、実証実験とかっていうのをやりながらやっていくんだっていうお話ですけれども、先ほどもお話あったように、各違う電力会社さんではもうかなりそういう経験値があるだろうというふうに思うもので、だからそういうのを加え一緒に考えていくと、このもっともっとこの普及が進むんじゃないかなというふうに私は思ってますもので、消費者にとってもすごく受益があると考える、お金を払って受益があるというふうに考えるならば、つけていただけるお家とつけていただけないお家がですね、なるべくこう早く公平になるようにっていうふうに考えていきたいなというふうに思ってますもので、お願いします。その普及のスピード、低圧部門の普及のスピードは26年か36年で もうちょっと早まらんのかという、我々としてもですね、できるだけ早くという思いはありますが、ぜひご理解いただきたいと思いますのは、各社によってですね、料金の調停に至るまでのプロセス、そこに関わる業務内容で、それをシステムにちゃんと仕上げていくという、こういう作業がスマートメーターを実現してですね、実際に活用していく上では最低限必要です。そのための検証も含めた準備期間としてですね、我々この2年ほどを使わせていただいて、最終年度の27年度あたりから本格化を狙っているということで、これが今現在の筒いっぱいのスピードだというのが私どもの今の現状でございます。すいません、今の関係して、それでね、やっぱり普及するときっていうのはイメージですけれども、都会からやっぱりやっていくんじゃないかなと、こう密集地帯、そうするとすごく早く普及できるんじゃないかと、かなり遠隔地のところはなかなか時間かかるかもしれないけれどもというふうに思うので、なんでこんな呪いんだろうなってすごく思ってしまうんです。以上です。余計余分に、はい、すいません、今の点はおそらくその、いや、感電メーターを導入するなら、きっと早めていただけると思います。感電メーターのほとんど唯一のなんて言ったらいけないんですが、メリットは、現在もすでにどんどん取り付けていて経験があり、オペレーション知見があるっていうことなので、こんな遅いペースな、これを前提にしてこんな遅いペースっていうことでは決してないと思います。ただその点については後からまたどのみち回答があるので、それを聞いた後で、ただ東電メーターに関してはこの完全にオープンな形でこの作り込んだので、これからいろんな実証とかをしなければいけない側面もあり、この程度の時間を取らなければいけないっていうのを、頭から否定するのは難しいかもしれません。いや、私が思ってます、そんな感じ。四国で使うメーターの件なんですけども、先ほど価格的にはですね、関西電力さんの価格をターゲットにですね、今回料金申請させていただいてますが、私どもまだ東京さんのメーターの使用がですね確定していないということで、関西さんのメーターを使うか東京さんのメーターを使うかっていうのはまだ決めかねているというのが現状でございます。それから松村委員から出ましたように、私どもランニングコストをですね下げるためにはどういう使い方がいいのかという観点から、20年修理しながらですね20年使うのがやっぱりいいんではないかということで、20年使えるメーターを採用してですね長い目で見てコストを下げていきたいということをとしました。そうしたときにですね、今世の中に出ているメーターで20年使えて価格が出ているのがですね、開発者である関電さんの申請だったものですから、その申請額をベースにですね今回の私どもの料金原価を算定させていただいたというのが正しいところでございます。大変どなお答えだと思うんです、ある意味で。またおいおい議論しましょう。河野さんの方がなんか先だった話です。すいません、河野さんどうぞ。ほぼ私は今お二人から出た質問と同じことを伺おうと思っていました。スマートメーターこれまで実績があった九電さんや関電さんとは違って、今回規制部門というか私たちの子に入れるんであれば、やはりその今回値上げにそのやはり利用者に負担がないようにっていうのが最善
ね、最優先 の、 その条件かなと思ったものですから、それがちょっとあの疑問に思ったことと、それから、まあ、あの四国電力さん の、 そのスマートメーターに関するところにはですね、あのお客様のスマートメーター取り付けのニーズがある場合には遅滞なく対応するというのがあの1枚目のところの箱に書いてありますので、あのやはり先ほどの辰巳さんの質問と同様で、なぜこんなに、ね、10年かけて順番にやっていくのかというところの理解がやっぱり進まないと、私たち選べないから、あの今回、ね、この値上げに関して正しいことを知りたいというふうに消費者は思っているわけです。で、まあ、スマートメーターが入れば少なくとも選べるという、ね、あのまあ、あの時間帯ですとかいろいろに選べるというところに一歩進むはずなのに、このことに対してももう少し積極的に取り組んでいただくというのがあの大事なのかなって思っております。でかつですね、その積極的に取り組んでいただくんであればメニュー提案ですよね。あの会社側の方から見てこういった、まあ、あんまりメリットないかもしれませんけれども、あの利用者さんから見てこんなふうなメリットがありますよっていう、やっぱりあの前回も申し上げましたけれども、大胆なメニュー提案をしていただきたいというふうに思っています。で、まあ、最近ですね、まあ、あの東京電力さん の、 あの新しい5月15日からの電気料金プランをね伺ったんですけれども、まあ、あの生活時間帯に合わせてあの朝が得だとか、それから夜が得だとか、それから半日お得だとか土日がお得だとか、そんな風に、ね、あのバラエティに富んできた。でやっと電力会社さんはあの利用者というかそちらの方を向いて、まあ、顧客サービスっていう方に、ね、あの目を向けてくださっていると思うので、ここの場であのこのことを言うのは適切ではないと思いますけれども、ぜひこのスマートメーターはですね、あのどちらにしても私たちがお金を払わなくてはいけないんであれば、あの前倒しで導入していただいてですね、よりその今回の値上げにですね、私たちもそのただただお金を払うだけではなくって、こういうメリットもあるんだからしっかり考えて払おうねっていうふうなあのインセンティブの一つにしていただければなっていうのがあります。それからこのことに関してもう一つ聞きたいんですけれども、あの経産省さんの先ほどの資料の31ページのところに書いてあった申請原価に計上されているスマートメーター関連費用のところで、メーターの取り替え修繕費については、東北電力さんは、25億円年平均、四国電力さんは8億円の増であると。でこれに通信設備の工事やシステム開発運用費等を含めるとスマートメーター関連費用の総額は東北電力さんは4億円増えて29億円で、四国電力さんは年平均でぐんと増えて21億円ってなってるんですけれども、この8億円から21億円に増えるのは、すみません、あのもし分かれば説明していただきたいなっていうのが、質問の2点目 で、 質問の3点目は全然飛んでしまうんですけれども、先ほど、まあ、四国電力さんは、内製化内製化ってずっと言われていて、そのことが安定供給に資するんだっていうお話でした。でただ研究施設に関して言うと、これは別個に外部に1つ研究施設を持っていて、であそこは独立した形の方がっていうふうにおっしゃってるので、なんか非常にあの、まあ、単純に考えるとすごく矛盾だなっていうふうに思ったのと、中央、電力中央研究所さんがやっている研究となんか項目だけ見るとかぶっているところがあるのかなと思って見ていたんですけれども、まあ、独自な研究をされているかもしれませんが、研究費がやっぱりあのちょっとあの他と比べるとたくさんあの計上されているので、そのあたり の、 その独立しているっていうところはどういうところなのかっていうのを教えていただければと思います。ちょっと2点目のご趣旨はね、東北さんの場合は発射代が 25.4 億円 で、 で出来上がりで、まあ、それでも3億円ぐらいしか増えてないと。一方四国さんの場合は発射代が8億円なのに出来上がりが21億と跳ね上がってるじゃないかと。それはどうしてなんだっていうと、ああそうかそうか、ということを片岡さんに聞いてるんですか。ちょっとすみません、まあ、一言あれすると、どうもちょっとすみません、これ単純に我々の資料は積み上げて書いてるわけなんですけども、その具体の中身は多分各社からご説明あった方がいいと思うんですが、一番大きいのはこの委託費のところで、その東北電力が 0.4 で、四国電力が 7.4 になっていると。でこれの中身がどうもそのこ の、 メーターの仕組みの仕組みというかシステムの作り方をですね、この委託費で、多分四国さんは計上されていて、で東北さんはおそらくこっち多分修繕費の方に入ってるんですかね、減価償却費ですか、減価償却費少ないな、別の多分品目で計上されてるんじゃないかと思います。すいません、もし補足あれば、それも僕もそうじゃないかと思うんですが、どうですか、
はい、それでは四国の方からご説明させていただきます。スマートメーター化をするときにですね、当然お客さんの現地のメーターを取り替えるというのも当然あります。それからあとそれを自動検診してですね、調停料金側の方の計算に回していくとか大きな流れがあります。で、一番上の修繕費のところはスマートメーター、現地のメーターをスマートメーターに取り替える、機械式からスマートメーターに取り替えるという増分の工事費でございます。で、この委託費のところにありますのは、その自動検診のシステムですね、それを開発して料金調停の方に回していく、全体として自動検診を完成させるためのですね、システム開発費をここに織り込んでいるということでございます。東北さんの場合はその四国さんのそのシステム開発費に相当する、つまり委託費の中に含めておられる費目は別の費目として立てておられると理解していいですか。減価償却金、はいはい、スマートメーターのですねシステム開発は減価償却費に入っておりますが、償却ですので複数年配分になりますから少なく出てくるとということにします。ということで減価償却していくんですね。はいはい、はいはい、分かりました。はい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 、内政って言ってるのにそのシンクタンクはなんで外出ししてんだっていう、そういう質問でした。昭和62年だったと思いますけど、我が方いろんな多子再生な技術者を抱えていると、でその技術を地域に還元できる道だってあるじゃないかということからですね、例えば農業だとか農業のハウスあたりをですね、制御したりとか、あるいは植物工場化するだとか、あるいはその今に至るとインキュベーターと申しまして、地域の方々が我が研究所の中でですね、次なる、新しい何がしかを生み出そうとされる方のためにですね、我々の協力していくと同時に、場所をお貸しするといったようなことも合わせてやるということで、電気の安定供給以外の道も地域貢献、あるいはその地域の活性化のための一つの道づくりとしてできるではないかということで外出しをさせていただいたのが経緯でございます。1点目は早めにスマートメーター入れてください。で、はい、いいです、はい、それで先生最後にすいません、四国電力さんは13ページのところにスマートメーターの調達に関しては本体及び関連するシステム開発等の調達においては頑張っていくっていうふうに書かれていて、で東北さんの方は、資料の6ページのところにスマートメーターの調達にあたっては頑張っていくとかいうふうに書かれているんですけども、東北電力さんの方はその関連するシステム開発等の調達っていうことに関しても同じような姿勢で臨まれるのかどうかっていうことだけ伺わせてください。いかがですか。なかなか厳しいご質問で、実はそこまで詰めていないのですけれども、基本的には調達ということをメーターだけがそのこういう公募プロポーザルで、ソフトウェアがそうではないというのはいささか整合性に欠けると思いますので、そのような方向で検討することになると思います。たくさん意見が出てスマートメーターについてなんですけれども、東北電力さんがですね東電方式を採用なさるというのは評価できることかなと思っておるんですが、すでに出ていますけれども四国さんがおっしゃっているように希望者には先に入れるとかですねいうようなことはお考えになったらどうかということと、それから料金メニューの充実を、平成27年度ぐらいから両者とも考えておられるんですが、これも前倒しというのは河野さんと同じところです。それから四国電力さんのスマートメーターの選択なんですけれども、まだ東電方式か関電方式か決めていないということではあるんですが、業績が厳しくなった企業でですね20年後のことを考えるっていうことはなかなかなくて、普通はその時足元が苦しいわけですから、一番安いものが世の中にあるんであればそれを選ぶというのが普
通の選択ではない、それが普通の経営判断ではないかなというふうに思います。ですので委員長おっしゃいました通り、私たちはどのメーターを選べとは申し上げられないんですけれども、原価に参入するということにおいては世の中にある最低な価格のものというのを目指さざるを得ないのではないかというのが私が感じたところであります。それから四国電力さんのこの四国総研についてなんですが、まあ、地域の貢献で作られたということで、あの農業その他に活用いただいているということなんですが、あのその分の研究費がですね全部電力料金に載っているとするとおかしいので、そこはあのきちっと精査されているのかどうか教えください。東北さんからいきましょうか。あの前倒しの導入はどうか、はい、あのまず申し上げるまでもなく、その新設についてはあのスマートメーターをつけていきます。ですから先ほど高台移転の話は一つの例で申し上げたにすぎませんで、新規の住宅団地等ができればどんどんついていくと、それから容量変更等についても新しいものがついていくということになります。で加えてですけれども、メーターのその使用効率から考えますと、研満 10年まできっちり使い切ることが最も経済性があるとは思いますものの、今のその世の中のニーズですとか長期的に見た自社のメリット等を考えた場合に、その10年に満たないものを前倒しをして取り替えていくかどうかと、これについても前向きに検討してまいりたいと思います。ただこの場では何年前倒してどうするんだということについての回答は控えさせていただきます。対応ですとの見合いで、研究費の今回の原価参入にさせていただいています研究の中身はですね、個別に一つずつ丁寧に見た上で電力の安定供給に関わるものということで厳選したはずですので、そういう意味ではですね、あの一般向けの部分については不参入にしているという理解です。個別審査で一つ一つ やっていくつもりです。よろしゅうございますかな。それじゃあそのうちは、すいません、皆さんもうおっしゃったので一回こう下げたんですけども、せっかくですから簡単に皆さんおっしゃった通り、やっぱりこのスマートメーターの導入の速度っていうのはすごく遅く感じます。で通常 の企業の経営の感覚からすると、なんとこう長いんでしょうっていうね、そういうイメージ持たれると思うんですよね。でそれはもちろん電力って非常にそのシステム大事だし安定性大事だから石橋を叩いてということだと思いますけれども、やはりその、まあ、料金、我々料金審査しているわけで、料金のあり方含めて非常に土台となるようなものなので、なるべく早くですね、これ導入すべきだというふうに思います。これは皆さん言った通りだと思います。もう一つは20年の話ですけど、これも聞いたとき忘れてしたんですけど、20年そんなに電気のシステムって技術革新がないのかっていう、そういうイメージに持っちゃいますよね。20年の間にどんなふうにね、これからこのシステム変わっていくかわからないし、それからそれソフトを含めてそうだと思うんですね。そうするとソフトが進歩するんだったらば、それに見合うようなインフラにならなきゃいけないわけで、ちょっと20年だからっていうのはちょっと違和感を感じました。これは感想です。以上。スマートメーターじゃなくてもいいんですよね。もう言いましたからね。僕四国総研のこのお出しいただいた資料はなんかすごく感動したんですけど、あ、こんなすごいこともやってんだということで、これ、はい、全てのページですね、24以下ずっとですね、こんなすごいこともやっているし、から電力に関して一般のことだったら電柱権に任せればいいじゃないかと思っていたら、まあ、電気だけに収まらないようなその鉄道なり、橋なりなんていうのにも応用できるような、こんな研究をしている立派なところだっていうわけですね。しかしまあこれ電力の安定供給と基本的に関係ないわけですから、それでですね、基本的にその出てきている例全部そうなんですよね。ということは四国総研の基本的に総体は、こういうその日本中で役に立つ立派な研究をして、それで四国の人だけでなく他にも役に立つように、外販しているって、そういう性格のものだっていうことがもう火を見るより明らかに資料で出していただいたので、まあ、原則として四国総研のコストっていうのは、まあ、基本的に全額不参入、あるいは
コンクリートを使う比率の四国電力、日本中で使うコンクリートの比率の中で四国電力がコンクリートを使う比率をかけた部分のコストだけはまあ認めるとかってして、ただそうするとですね、外で売っている部分っていうのは、おそらく原理的に言えば控除収益になるはずなんですけど、そういう整理をしたとすれば、もし控除収益が入っていたとすれば、まあそれも除いて、つまりそれはプラスの方向に行っちゃうわけですけど、まあ、基本的には、電気事業と関係ないことをやっている、主力ことが主力の研究所であって、それで、四国電力に直接関連するということが極めて明確だと。で、四国電力の研究そのために役に立っているんだという、こういう類のものだけ、例外的に拾うっていうふうに、まあ、方針を真逆にすれば、研究費が突出して大きいとかっていう不自然も消えるでしょうし、地域貢献とかっていうのももちろんすごく結構で、四国電力さんぜひやってほしいし、こういう形で四国の雇用を増やしていただきたいんですが、四国のその電気を消費するお客さんに負担していただく必要ないと思うんで、独立してやっていただければいいことですので、そのような方針でやれば、不自然に高かった研究費だとかっていうのも自然に減少することになるのではないかと思います。以上です。これはその他経費のところで当然エグザミンすることになりますな。はい、その次は永田委員だかな。はい、私の方はですね、その他経費、控除収益のところの中で、私がですね、お聞きしたのは、これ両電力さんというよりも事務局にですね、お聞きした方がいいかもしれませんけれども、委託費なんですけれども、委託費についてですね、比較的金額が大きい品目でございまして、その中で一括分とですね、県名分という、区分でございますけれども、両電力さんをですね、比較いたしますと、こちらは四国電力さんの場合はですね、4ページですけども、資料の 7-1 の4ページの資料で、一括分がですね、0.1% でございまして、一括分というのは、個別に県名がわからないから、過去の実績に基づいて、ざっくり、このぐらいというところで。で、一方、東北電力さんのですね、資料6-1の同じく4ページでございますけれども、逆に、ここはですね、こちらの方は、20% 一括分がですね、ということで、両電力さんのですね、この一括分の区割りがちょっと金額的に違うと。それで、多分ですね、一方で四国電力さんの場合は、グループ関係会社にですね、こういった費用を、もし委託してるんだったら、もう大体過去の実績等々で、よりクリアに、県名分的にですね、扱えてるのかどうかどうかと、このあたりももしかしたら影響するかもしれないので、これは逆に事務局のですね、方から、精査していただいてですね、教えていただきたいと思います。これは整理してまた、ね、調べたいと思います。はいはい、県名って言ったって、そのタイトルが出てるだけですからね、率直に言えば。まあいいや、それやりましょう、作業としてね。梶川委員どうぞ。先ほど四国総研のお話で、外に外販をされているということ、このグループ会社さん、一般的に外にどのぐらい売られてるかということに関して、少し。四国電力さんとの取引と外売り の、 取引との割合を数字的に少しこの後精査するときに教えていただければと。からさらに言えば、その辺 の、 そのセグメント管理というんでしょうか、利益管理をどのようにされているか、からさらに言うと、出向者負担というものをその場合どのようにご負担を考えておられるか、その管理ポリシーを少し教えていただければと。僕は両電力さんにお願いすればいいと思うんですが、どの範囲で調べていただければいいですかね。全体量のバランスのお話、まずちょっとそれによって少しかなり外にビジネスをされているところなんかは少し精査をさせていただくというようなところもあるかもしれませんし、ほとんど電力会社さんに供給されているのであれば、それ自身のビジネスが電力
のためのビジネスでいらっしゃるから、まあ、あの出向者負担はもとほとんどあの、まあ、その点に関してはあの電力の量話で規制料金の算定の根拠の中でよろしいんじゃないかと思うんですが、ですが、その失敗調査するということは多分できないだろうから、まあ、例えばの話ね、あの電力会社本体との年間の取引量が例えば何億円以上 の企業、まあ、もちろんグループ企業ねについて調べるとか、 なんか、まあ、僕は素人だからよく分かんないけど、そういうようなメルクマールみたいなのは作れますかね。それはあの全体売上高と、それからあの外と取引が多いところと、その両方のマトリックスで少し整理をしていただければいいんじゃないかと思うんですが、あの全体売上高がいくら以上っていうところで、一つの電力会社に対する売上高かっていう意味ですか。まあ、いや、あのトータルその会社の売上高みたいな、規模ですね。で、あとはあのもちろんその電力会社に対する売上高っていうのも当然あの引っかかってくるということになると思いますので、はい。あの整理しましょう。そうですね。はい。何度もすみません、あのちょっとあの回答がないかというふうに思うんですけれども、あの全てね、前回20年の数値と比較してこれだけ削減しました今回というふうな感じの表現方法ですよね。だから、その前回の金額が妥当かどうかっていう判断は誰もしてきてないんですよね。ですよね。でそこのところがすごくね、私としては納得しにくいところで、あの非常に削減してますって言われても前回高すぎたんじゃないのっていうふうなあのイメージがどうしても、例えば具体的にはあのそのスマートメーターでああいうふうにあのおっしゃってたこともあってですね、そのあたりっていうのはどういうふうにあの考えていくのかなっていうのが、ちょっと私自身もあの何かで説明してくださいっていうのも無理なのかもしれないんですけれども、疑問を持っているということだけをとりあえずお伝えして、何かいい方法があれば皆さんで考えていただき、あの一緒に考えていきたいなっていうふうにちょっと思っているということだけ、 あまりにこうあのなんか全てが全部その前回との比率とか、あの比率ですよね、だ金額的な話ではなかったりすることもあるしっていうので、あの非常にこうわだかまりがあるままなんです、私としてはということです。以上です。あるいはそれは終わりでしょうよ。ただ電力会社からすれば、法制度が値下げするんなら査定はなしよというふうに言ったじゃんと。というので、だから値下げと査定なしはそのなんていうか込み込みの話だと、今さら言われても困ると、まあまあ電力会社はおっしゃるだろうと思いますがね。はい、松本先生どうぞ。あのですね、今の点に関してはおそらく電力会社さんがこう出しているのは分かりやすさのためということもある。で、明らかに前回と比較してくれれば分かりやすいのは間違いないわけでして、でそういうのをあらゆるところで出してくださっているわけだから、その変な意図があるわけではないのではないかと思います。それでここの委員会では、あの過去高すぎて取りすぎたんだから返せとかって、そんなことは絶対に言えないのだけれど、しかし一方で、過去から何パーセント削減したからいいっていうことも今まで一切取っていない、例えば役員報酬とかでも、何パーセント削減したっていうのを揃えましょうっていう発想は全くなくて、適正料金として適正なのはこれだけだとこういうことをやっていたので、元のものが高すぎれば当然削減率はその高くなりますという形でずっとやってきたし、これからもやっていくことになると思います。はい、あのもう散々出たことで総括についてですから、もう他ないだろうと思われるでしょうけど、まずあの社会貢献はあの松村委員がおっしゃったように、これもカウントすべきではないと。で、あのそれはそれで非常に意義のあることだと思いますけども、それからもう一つはですね、その技術でさらさりながらここで開発したのが実際にその四国のまああの送電や配電の施設の建設に役に立って、コスト低減に役に立ったというものがあったらですね、それはぜひやっぱりお出しいただいて、どの程度節減できたんだとおっしゃっていただける、それは当然費用に認めるべきだと思います。それから3番目はですね、
ここでやったことは四国についてだけじゃなくて、いろんなところで役に立ったと。で、だから特許を取って売ったんだということがあったら、おそらくそこは自由化部門的な取り方でいいんだろうと思うんですね。それはまあここの費用には入れないで、自由化のところで入れればいいということだから、まあ、他にも多少コンビネーションは他にもあると思いますけど、そのくらいの分類があって、少なくともちゃんとしたプルーフができれば、それはお入れになったらいいと思います。委託費のところで精査する話です。何か四国総合研究所に関しまして、私外部に対する貢献度、地域貢献という形で紹介しすぎた嫌いがあって、実は売上高構成という形で申しますと、やはりいろんな設備主管部と研究所との関係の中で、例えば火力であればですね、前回前々回出たアレキセイタンの混焼比率をどこまで実証できるのかとか、いったような細かいことを含めて各部門単位でやり取りをしています。それがほとんどでして、約9割、一般向けの売上高構成は1割ですので、その辺をちょっと頭に置いた上で議論していただいたらと思います。ですね、はい、一応今の説明は分かったのですが、売上高比率でコストを割り振るのは絶対に良くない、絶対に良くないっていうのはですね、じゃあ外にも使えるような一般的な研究をするけれど、外には一切売らないってしたら全部料金に乗せられて、外に売ろうとし始めると料金に認められなくなるなんてことは絶対に認められないんで、その物の性質を見るということが重要であって、売上高比率を見るっていうのは僕はちょっと変だと思います。その四国総研自体 その売り上げって、損益計算書は我々にとって どうでもいいことであって、四国電力さんが四国総研に投げておられる委託費が原価で面倒を見るべき性質のものかどうかということだけ見ればいいという、それだけのことだと思いますね。出ましたので、また次回以降おいおい、まあ、資料をご準備できるものは出していただこうと思います。それではあとは事務連絡をしていただければいいかな。はい、まあ、東北電力、四国電力、今回のこれですね、これの次回ですけれども、5月21日火曜日の開催とさせていただきます。それで先ほどの北海道はまた別で17日ですので、それと別に東北四国については5月21日であります。1点ご報告で、公聴会について、昨日東北電力の仙台会場について締め切りを行いました。意見陳述人は全員、指定するということで、27名、傍聴人も全員ということですけれども60名であります。このため5月9日木曜日の1日の開催といたします。四国電力の高松会場につきましては4月の30日が締め切りになってますので、よろしくお願いいたします。